よしよし。この下マグマ説だから、これ取っとけば。待って待って、あぶねえ。どうすればいいんだこういう時。待って潜んない、ね、え、今12個だったから大丈夫か。よし、ここだと、まあ、どうするんだこういう時。取れた今15。でこの下を掘ればいいか。あ大丈夫。あじゃあ横がダメなんだ。こうしとけば OK。 よし16個。あ待って、もう新しいところに来れたのはだいぶいい。ここからどんどん行ければ、さっきのところもう引き尽くしたから絶対なかったから。これから本当にしっかり見よう。もうこれから本当に一個だけかな。でもあ一個だけだけどあった。本当ちゃんと見ようマジで。上も上も本当に大事。この先にあったりして、あそこまで運がない。ぴったり見つけたらすごいですけどね。とこっち側か絶対あるぞ。めっちゃ棚広いもん。あと約10分。うん、きつい。どう考えても無理って言ったらね、そこで試合は終了ですから。ダイヤモンドの、ね、希少さが、ね、よくわかりますね。この動画を通して。ちょっと、もうなんか潜るとややこしい。さあどうだ、こっち側にあるか。あと時間は7分47秒。やばいやばいやばい。待って待って待って、終わった終わったかもしれない。今地球の裏側が見える。こうやってなんか透明になって見えない見えない。いいじゃん。ただお向こうの方に岩盤みたいなの見えた。なんかあんのか、廃坑みたいな。方向的にこっち側ですね。食料は持つ、食料は大丈夫。あー待って、あと5分ぐらいしかないって。ダイヤモンド防具チャレンジ終わるって。さああとですね、
5分40秒。ダイヤモンド希少さが取れません。もうもはや採掘、まあね、あとね5分間だけね採掘したいと思います。あと少しで届かなかったみたいなことが一番嫌なんで、ちょっと防具チャレンジは全部で、24個ということで、今17個なんで、7個足りないですね。あと2塊。意外にいける。2つの塊あればいける。ほい。あと少し、あー、これ最悪の気です。15まで来ちゃった。確か時間切れだとクラフトもできるようになるんで、確か時間ギリギリまでね。さあ、あと4分、あと4分、4分だ、急げ急げ。